鹿児島県霧島市国分キャンプ海水浴場でデイキャンプしてみたパートに大きいこれすげえ。めっちゃ。うん？ねえ。だってこの前買った車エビも生きてるの。国分のあっちかな、あっちのほら山水の近くでの鮮度市場で買った時もううっすら生きてて、一回水で流してこうとないと海水が悪くなる。ね、半分こしようぜ。
友達いいね。いいね。皿別なのがいい。いや別にした方がいいよ。別にする。海鮮が嫌だ。嫌なんでしょ。なんで皿があるでしょ、シルバーの。あれでいいよ。皿がないときないよ。もう食べてんだ。聞いてる。聞いてない。聞いてる。少しなかったね。少しなかったよ。これがあるからか。これがあるか。あれあるじある？ああ。あった。だったね、買ったんだった。よく言ったよ。はい。あ、ほら。いただきます。次はね。やっと。うん。うん。食べ帰りなんてする。しいでしょ。どうやろう。もう入るじゃん。
帯外してスライスしないとね。何アワビかな、アワビによっても硬さが違う。柔らかいハイブリッドのアワビとか柔らかいの。もう動かなくなったね。あね、死んだ。死んだ。なんか火力が弱くなってきた。多め、ちょびっと。足りなかったらまたかけて。もうこれ食べないの？あご。鳥は？食べる。あ、鳥は1個でいい。じゃあちょっと焦げてる。こっち大丈夫？焦げてない方にしようか。いや、いいよ。減ってるぐらいはいいよ。まあ焼けてる。焼けてる。オーバー沸騰しないのがいいの。なんだかね。ええ、焼けてんのかもしれないね。え？アワビ。
アワビもいいやろ。ねこんなあんだけ生きてれば生で食べれるよきっと。あれだ。塩したい塩。足をね。うわすごい。なんか生っぽくね。ちょっとこっちもうちょっとなんか生っぽかった。生っぽかった。うん。柔らかい。ね。柔らかい。美味しい。あれ俺爆弾おにぎり買った気がする。買ってた。ね。ちょっとちょうだいおにぎり。買ってた。ね。うまいよ。うん。美味しい。アワビ焼けてる。大丈夫？うん。いやなんかクリーミーな汁が出てきた。クリーミーな汁が出てきた。美味しい。上。アワビ。うん。アワビの黄身美味しい。鳥は鳥。もう一個あるからいい。今度はできてる。塩したい。あのメニュー店舗は寝れるのかな。うん。あったよ。寝れるやろ。寝れるかな。美味しい。あ、レモンちょうだい。レモン。
うん柔らかいの。うん。何食べたの？打った。何？うん。食べたら美味しい。うん。花が取ったら赤いの葉っぱなんだね。うん。うん。美味しい。これ肝。うん、そうそうそう。美味しかったよ。レモンかけてます。うん。いや、かけたさっき。めっちゃ。塩は？かけた。お腹いっぱいになってきた。ね。ちょっと横になる。あいつで横になる。幸せ。オクラが欲しいよ。うまっ。美味しいよね。うん。柔らかくてね。癖ないね。ね。うん。肝。うわ、うっせえよ。めっちゃジャリって言ったやないか。無理だった。外れだった。